きおいでの方、藤原で下車です。お降りの際、列車のホームの間、一部広く空いている箇所ございます。お足元に十分ご注意ください。前だから閉じみよし発車。
中身などです。乗り口は左側です。乗車券などは駅係員の方にお渡し願います。18とか20で通過したんで、怖いですからね。場合によってはなんかこっちの方までカメラが入ったりするんで、ちょっとでクラッシュがバカ野郎ハイキングしてる。
券ないんで、そのまま降りる駅で申し出てください。はい。OK です。OK です。はい。